それでは続いてロングブレスをやりたいと思います。息をたっぷり吸って息を長くで出す練習で、この時は息をはーっていっぺんに出しちゃうとすぐなくなっちゃうので、これは細く長くでいいです。ちょっとずつ息を吐きましょう。歯と歯の間からシューって抜けるような感じで OK です。ロングブレスやってみよう。はい、それでは準備してください。まず1、8からスタートしましょう。まず息を吐いてふー、3、はい、1、2、3、4、5、6、7、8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 。はいです。さあ続いていきましょう。続いては1吸って16、息吐くのをやってみましょう。1吸って16を、じゃあ2回だけいきましょう。はい、まず息吐いてください。3、はい、14、15、15、16。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ続けてやってみましょう。ロングブレス、18を2回、116を2回、124を1回やりましょう。これ僕ご案内しますので大丈夫、一緒にやりましょう。はい、それではまず息吐いて3、はい、6、7、8、もう一度吐いて、7、8、16、14、15、16、もう一回、14、15、16、24、はい、ロングブレスね、やってもらいましたけども、このロングブレスとか呼吸法っていうのは、お家でも、車で運転してても、あと通勤通学の電車の中、いろんなところでもこのトレーニングができます。ぜひやってみてください。